はい、こんにちは、ライトウェーバーです。今ですね、私はちょっと道路の様子を見に長良の方に行こうとしてたんですけれども、どうも迂回路がさらに通行止めになってて、今、引き戻されてる感じでウグイスラインを戻ってます。北側に向かってます。ウグイスラインっていうのは千葉の中央部をこの市街地から高滝の方に向かうところをまっすぐこう南北に縦断する道路なんですけれども、まあライダーの間では有名なんですけどね。これがですね、途中に山廃の違法工事で、土砂が崩れ出して、いまだに通行の復旧の目処が立ってないっていう状況なんですね。で、その迂回路があってですね、その迂回路を通って、高滝の方に行こうと思ったらですね、その迂回路も通行止めになってて、結局ウグイスラインを戻ってきてるっていう状況になってます。おそらく、この間の、洪水なのか、その前の台風なのか、いずれかの影響だと思うんですけれども、これはなかなか厳しいですね。今月の末、まあ来週じゃまだちょっと早いかな、再来週ぐらいには紅葉が見頃になると思うので、まあその下見というか、それをこう見に行こうと、で道路の状況も確認しようと、そういうふうに思ってたんですけど、その手前の段階で、引き戻されてしまいました。しかし久しぶりにウグイスライン走るとやっぱり気持ちがいいですね。まっすぐな道が多くて快速道路です。それと私は今Tシャツの上に長袖の薄いコットンのハイネック、タートルネック、それとアルティメットパーカーっていう、アルティメットフーデッドパーカーですね、この間買ったやつを着てるんですけども、外気温がだいたい17度ぐらいだと、こう、まあ、スクリーンをちょっと高くしてるっていうこともあるんですけども、前を開けて風を入れながら走ってちょうどいいぐらいですね。それに対して下半身は、ストレッチ、防寒、先日買ったジーンズタイプの、防風パンツなんですけど、こちらはですね、1枚で履いてると若干走り始めはいいんですけど、30分ぐらい走れるとちょっと冷えてきますね。まあ、風は防いでくれてるんですけれどもね、そういう感じです。ですからこの、まあ、ツーリングに行くんだったら、まあそうですね、この時期やっぱり、インナーパンツみたいなものは必要かなっていう気はします。それに対してアルティメットパーカーは十分な暖かさですね。
まあ高速道路に乗ったわけではないのであれですけど、フードもやはりあのストッパーを止めてると比較的あのバタつきがないですね。これはなかなかいいと思います。では大仏通りに入りました。以前ご紹介した奈良の大仏のある通りですね。ここもあの植樹されたあのもみじがもみじ並木みたいになってて、結構、もう少しすると紅葉が綺麗になるんですけどね。この辺からしばらく両側があの植樹されたもみじです。まだちょっと早い感じかな。それでもこの辺は結構色づいてますね。どうでしょうか。ちょっと逆光気味かな。この辺りは倒木がまだ運び出されてないですね。長良の方にやってきました。途中ね、いつもアイスクリームを食べる牧場のところあたりが結構土砂崩れが起こってまして、まだ完全に片付けてはやられてなかったですね。長良もこの辺ではね、もう少し東の方になるのかな。ちょっと洪水があったみたいですけれども、どうなんでしょう。これ震災というかね、こういう災害があって、その後特にあの産業のない観光である程度このやっておられるようなところはやっぱりなるべく行った方がいいと思うんですけれども、問題はそれ以前にそこに行けるかどうかっていうねこともあるので、その辺がやっぱり気がかりですよね。今のところまあ道路はなんとかウグイスラインの迂回路以外は工事してても、まあ、交互通行になったりしてても行き来できましたけどね。ああ、ここも片側通行なんだ。やっぱり土砂崩れだな。あれですね、この間の大雨ですね。月崎の方からいつも大福山っていうところに、林道があるんですけども、舗装林道ですね。そこが非常にモミジが綺麗なところなんですけども、いつもはそこをこうゆっくりと走るのが常なんですけど、今回はどうかな。
ほら、これは誰かと一緒にツーリングに来るっていう感じではないですね、これ。この辺りはもじもじが綺麗なところなんですけど、全然まだまだですね。あー、ひどいな。これはもみじ狩りどころではねえな。それでは今日のところはこの辺で。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録をお願いします。千葉に来られるときはあくまでもやっぱり表通りを通ることをお勧めします。それではまた。